はい、どうも。8月終わるの早すぎわろたミストです。はい、本日はですね、フリート野手においてネタサクセスやっていきたいと思います。デッキはこんな感じですね。合わせ六本木、沖野、カジ、立橋、カレンということでですね、まあなんといってもキーマンは六本木でございます。アップデートによってアイコンタクトだけだったのが、毎年も確率で取れるようになったということで、こちら名付けて金徳13個野手デッキですね。うん。合わせから2個、六本木から2個、カジから2個ということで、まあ投手でもね、金徳13個チャレンジやったんですけども、それを野手でもできたらいいかなと思っております。ちなみにミート、走力、肩、守備、補給上限積んでるので、まあ、ある意味、ドハマりしたら、とんでもない選手ができるんじゃないかなと思っておりますが、まあそれはね、なかなか難しい話になると思うんで、温かく見守っておくれたら、噛んだ。嬉しいです。はい、千丸で、初月こんな感じですね。やっていきましょう。おっと、筋力がいきなり5が来るか。まあ、ありがたくいきましょうか。多分ね、筋力は、うまくはまれば毎回余るんで、まあ、技術ですね。技術をどれだけうまく稼げるかが大事になってくるかなと思います。さて、おー、いいな、暁。OK、もう迷わず暁に行きます。まあ、前に出てくださった下広先生流のね、やっぱり暁は外せないという、アドバイスに従って頑張っていきたいと思います。まあね、確率といえど、あとは依存はね、しっかりと上げて、準備していきたいと思います。ここは走力バシッといっちゃいましょう。六本木が守備依存、カジがパワー依存。まあ合わせは完全運ということで、まあそこをケアしていけたらいいかなと思ってます。普通にメンタル踏もうか。あともう高校金徳4つ、イベントを走らせる、いろんな壁がありますけども、それをね、乗り越えていけたらいいかなと思っております。まあ合わせあげようか。金徳じゃないや。練習後イベントが起きない。そしてこのタイミングでこれあんまよろしくないですね。お、でもただ黄色がいい感じ。告白がね、マジで間に合わないっすよね。フリート結構裏でやってますけども。合わせが本当にね、微妙なんですよ。春英かな、これは。春英波動というルートに行きたいかなと思ってますが、黒金のね、この20で売れるのも美味しいんですよね、正直。どうしよう。ここ行ってイガラシ行くのもありだな。そうしよう。タックは来てくれない。アレフトもいないとなると、まあここでベル取ってしまいましょう。さあ千丸、ここで来ればでかいよ来ないか。さあ来ました、六本木。止めます。まあ、せっかく PSR50 なんでね、生かしていきたいっていうのもあります。で、黄色いっちゃうと上回っちゃうので、他のとこに行きたいな。77 7、どうすかな。775にすると結構美味しいんじゃないかな。そうだね、精神がっぽり入るんで、それを狙って行こうかしら。よっしゃ。ナズミはちょっとでもしないとね、やっぱ、積みにボーナスがね、全然入らないんで。さあ、これはもう出航と見ました。で、例のごとく、軽めのコツは取っていきましょう。逆境もいいか。ちょっと取り切れないかな。うん。まあ、しゃない。いきます。
うん、まあいいでしょう。精神がっぽりからの精神がっぽり合わせ、さあ後指は結構走ってる。どうしようかな。精神入ったし、こっちにしようか。 OK、 強い。さすが俊英といったところでしょうか。でなんですけども、盗塁アシスト、ここあたりは取ろうか。で、そう、依存系をね、重点的に上げていきたいんで、守備をまずは優先。で、ポイントアフレ防止用に、まあ、しっかりと、ポイントバランスをね、考えていきたいですね。さあ、一旦でかいのいきます。さあ、六本木が活躍してますよ。意外と鍛錬やる気ボーナスということでね、まあ、フリートには合ってるキャラなんですよね。さあ、お願いします、師匠。OK。さすが師匠。うわー、これ溢れちゃうか。うん。ここは合わせていいかな。まあまあじゃないでしょうか。2484点。頑張りましょう。で、次なる出向先は、暁にまた戻りたいですね。こうなってくると。北節暁がありかなっていうふうに一応頭に入れておきましょう。うわ。そうなる？むむむむ。むむむむだな。次回復が一応ある。サイガー上げとこうか。さあ無理か。よし来た。あー弱いな。狙ってたのとはちょっとほど遠いんですけど、ラブパ回復したいなぁ。ラブパなかったわ。くぅ、むずい。むずいぞ、これは。次、体力下がるんだよね。いくか。寝ます。で、下がると。ちょっと弱いね。これはもう、出航しちゃいたいなと思います。北節でいいよね。技術さばいて、他取るとこはないかな。4番も取っちゃっていい気がするね。これでいこう。ちょっと弱いなぁ。OK、回復ないっす。ドバッと。そして、ドバッと。技術だけ入りました。で、やる気ないなら帰れと。おっと。ここも強いんだけどね。まあ、普通にここ踏もうかな。六本木はとりあえず、カバー完了。あとは火事のパワーですね。ほい。選手。告白きついかな。
ベルを取り行くかっていう話だよね。暁初手か、くそ。それはきついな。一旦休もう。さあ、これはですね、モテモテがもらえる、かなりいいイベントになっております。ナイス。おー、来た！ナイス！しかも体力マックス、やる気マックス。あざっす。見える。守備。いいっすね。六本木さん、輝いてるよ。君は輝いてるよ。ナイス。ナイスっていうか、まあ、守備職は余裕でもらえるんですけどね。六本木からは。メンタル。あー、ここ行っちゃうのも、まあ、なしでもないな。一旦積む ?46。あー、オッケー。筋力はだいぶ稼げてるので、印象も欲しいし、筋力抜かしとこうか。で、これでまたね、体力マックスの合わせのボーナスが得られるんではないでしょうか。あざっす。5か、これはでかいな。ベルが合ってしまうんですけども、765にできるね。行ってしまおう。さあ、合わせっち、お願いします。大吉、やるね。まあ、これもうちょっと貯めたかったんですけど、暁には、死んでも行きたい。春英も次行けるからね。これは、行かせていただきます。で、コツを見る。ムード、守備職。連打4。そんなもんか。で、まあ、入るところはさばいておいて、こんなもんかな。よし、ゆくで。まあまあいい感じ。おお、いいね、対左。いいっすよ。技術が圧倒的に足りないっすね。さあ、ナイス。次が2番手ね。よし、オッケー。さあ、さすがの暁。どうすっかなー。一回筋力ドバッと踏んでおこうか。いいよ。で、出航回数何回かちょっと見ておきます。船積みが6回の出航が4回。 OK です。いいですね。いいですね。火事が輝いてるよ。火事って行く。いい感じ。さあ、あとは黄色を稼ぎたいですね。まあ、メンタルでいいんじゃないでしょうか。意外といいのでは ?6100 いいよ。点割れてるよ。早期の。ほう。悪くないな。120% もそろそろ狙っていきたいところですからね。踏みます。バレンタインの回復もありますと。
流し打ち。惜しいオーバーですね。どうしよう。一旦ポイント還元して、まさかの精神が余裕になるという展開。このターン迷うな。あと 30%。黄色行くのもいいんですけどね、全然。黄色行こうかな。ベルも取っておきたさ。いやー、悩むね。黄色行こうか。まあ、あと 15% 詰めたらラッキーか。さあ、勝ち来い。おお、来た!1 個目成功ゲームしました。オッケーオッケーオッケー。オッケーよーで。ここはベルを取っちゃおうかな。ここ、アレフトいるから美味しいけど、体力的に。さあ、あと六本木通して、あれだね。合わせが来たら激アツですね。高速チャージ。さあ3個以上。あー、2ってギリギリやな。まあアレフトからもらっておこうかな。で春英が2番手なので、まあもらっても一応猶予はあると。ナイス。体力下げんなよなお前。これは出航するっきゃねえな。でバランス的に言うと精神が一番多いで、黄色緑って入る感じか。よし。そしたら、考えながら、ささやきアブリーは取っちゃおう。いや、肩あげるか。これでいいや。いきます。駆け寄ります。やめてー。なんでミスる?初撃ラッキーセブン。まあまあっすね。で、出航5回。めっちゃ行きたいやんけー。めっちゃ行きたいやんけー。誘います。よし成功。おお、小平ナイス。小平いいよ。輝いてるよ。なんだっけ、ラッキーセブンと何もらったんだっけ。初撃か。まあまあいいっすね。あざっす。打撃ででかいのを踏まなくてはいけない。さあ六本木頼む。この後お願い。ここで魔術師が来れば夢は叶う。来い。あーダメか。くそー。あ、待って、来た。ちょっと待って待って、来た。待って、今一瞬さ、守備職人のコツ掴んだってきたから終わったと思ったら。来ましたよ、皆さん。ちょっと待って。夢の金徳13個が見えてきた。あと、合わせだけやな。
で、あれだね、きっちりと高校金徳も狙っていかなきゃいけないから、やべえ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 、緊張してきた。普通に強いタック来たな。やばいよ、ドキドキしてきた。次が、まあ、テックがちょっと微妙だよな。黒金いって赤月フィニッシュかなっていう感じがいいかなと。これ行く？これ一旦デートしよう。さあ来い。なるほど。青がガンガン溜まってしまうな。船積みタックが何回だったっけ？9回。船積みは多分いけると思うんだよね。120% がきついぞ。ちょっと待って。もうちょい粘りたい。もうちょい粘りたい。から。次の。黒金で120いける自信ないんだよな。すげえ迷うな。黒金。ここでいっときたいな。ぐぬぬぬぬ。ここにしとこうかな。さあ、でかいの。そんなんじゃダメだな。青まみれになっちゃいますね。一旦縦走って、いや、待って、いや、行こう。頼む。お、切ったんじゃない？これで、あ、ダメだ、これだと 120% か。110% か。ただ行くしかない。出航8回を捨てる感じになるかな。マジで技術がきつい。怪我しにくさ取っちゃおうか。多分経験点的にもいっちゃって良さそうですね。うい、あと 10% どっかでいければ。来い。おし、ナイス。これ達成ですね。で、ちょっと出航8回は捨てざるを得ないかもしれない。OK、経験点はちょっと落ちたね。さあ。ミスるんかい。パワー S でミスるんかい。まあ、黒金なのかもはやじゃね。そうなんだよね。もうここで出航したところでもう無理なんだよね。だから一番練習が噛み合う高校に行きたいですね。やっぱ波動かな。波動ってまあもう技術行くしかないね。よし。ミートはちょっと今回きついかも。っていう感じで行きましょう。
さ。いやー、体力がこれで6回だね。やべ、君まだ1回目か。まあ、総力も余裕で達成と。骸骨がなかなか取れてないぜ。アイコン3はでかいな。ふう。監督評価大丈夫かな。やべ、入んないかこれ。弾道上げ忘れたな。あー、一茶席か。メンタル。くー。やっぱね、ガードキャラを積むと余裕になりますね。まあ、夢叶わずなので、デートは最後4連打するとして、踏みます。あれ、これ、総力ブースト取ったし、誰がいいんだろう、火事にしてみるか。おぉ。あつ。筋力いらんよ、そんなもん。まあ、いっか。一応、アーティストもありますからね。技術よ、マジ。技術なのよ。これも、アーティスト直取ってもいい感じっすね。うん。いや、一応ちょっと待つか。技術4。まあ、どの道なんで、見ますか。ガサゴソで帰ると。金原行くかな。いやー、体力下げるねー君たち。積んでるこの体力は積んでる。デートするか。オッケー、イベント走れ。打撃よー、来た。あ、来たけどちょっと弱いな。まあ、こなりはマシかな。で、出航して技術と敏捷ちょっともらうと。うん、アーチはいいな。広角気分屋とか来てももうちょっとどうしようもないっすね。監督評価足りてる？あれ？あ、足りてる。意外と足りてたね。ふぅ。とりあえず、やることはやりました。あざっす。おーし。ナイス走り。デート。まあ、あとはもう合わせを信じるしかないかな。積んでる？追い打ち取れるキャラもいないもんね。君ってコツないんだっけ？ないのか。金徳取っちゃいます。
まあでもバランスは、まあ技術が圧倒的に足りてないですけど、悪くない説。弾道1個ありとこ。来ます。こんな感じになると思ってなかったな。で、完全に打法の選択をミスった。いやー、合わせ頼むよ、最後。ここでくれなかったら意味ないからね。まあ、くれないことが本当に多いんですけど。くれないに染まったこの俺を慰めるやつはもういないんですけども、動画パワーで俺は引くぜ。ふぅ。さあ、渋ければデートいきます。渋そう。デートで。そっか。不動にワンマンのか。ああ、かなり来た。最終ターンにかけるかな。六本木とか覚醒してほしいな。結構好きなキャラなんですよね、自分。冷静。ミート条件もいけるかな、頑張れば。おお、軽い。軽い軽い。あ、もうコツ潰しは、最後でいいか。ミスった。調子乗ってフォーク打たなきゃよかったな。フリーと追う展開で迎える4回です。バッターは南條。第1打席はレフトフライに倒れています。なんかどの高校も地方決勝の相手が一番強くないですか。エビルのなんだっけ、アンドロメダしかり、マントルのエンタクしかり、この王術もマジ強いんですよね。6回の裏、フリーと攻撃に入ります。この回のトップバッターは南條。投げた、打った、これは強烈、いった。ナメプをしてると本当にやられます。このようにフリーと大展開で迎える8回です。ワンアウトランナーなしという場面で南條、今日はソロホームラン2本を打っています。横変化ね。まあ、横変化ならついていけます。危ねえんだよな、本当に。まあ自分が最初の打席ミスったのが良くないですけど。さあ最後。もう技術じゃね？完全に技術じゃね？行きましょうか。もう行ったもんね。いやー、ここで渋いか。遊びましょう。ちょっと上げてみよう。なるほど、取れないけなくはないですね。あと内野安打王と切り込み、エースキラーと祝福か。なるほどね。確定しちゃおう。4番の務めを果たす。いやー、やっぱね、近い将来金徳、今はね1個ずつもらえると仮定したら金徳10個しか取れないですけど、もう近い将来も複数個、今ももらえるかもらえないかって感じですけど、来年にはもう金徳2個確定みたいになっちゃうかもしれないですけどね。今は不確定ですけど、2つ目はね。そんな未来が来る前に私はこういう無謀な挑戦をしているという感じでございます。
さて、打撃、あー、いっちゃいらないとこになぜ固まる。いっちゃいらないとこになぜ固まるんだ。くそ、これでも内野安打取っていいな。印象系一層とかまだ一応あるのか。取りたくなかったな。これ行く？他、まあ盗塁走塁とあるけど、ぐぬぬぬぬぬぬ、まあ行くか。経験点を盛りたいだけっていうね。お待たせ。2回の裏、フリーと攻撃に入ります。この回の先頭バッターは南條、投げた、ストレート、まずは1球見ました。1万3000後半とかかな。いや、そんないかん気がするな。8回出港できないとやっぱりね、経験って伸びないんですよね。フリーと攻撃に入ります。この回のトップバッターは打ちました、ツーベース、入れば、入った、入った、同点で迎える6回。くそ、安牌の試合が全然ないな。初球見送ってストライク、まずは1球見ました、投げた、これはいい当たりだ。失投を逃さず打つ。これで決めよう。リードで迎える8回です。ツーアウトランナー1塁という場面。怖い怖い。よし、ラスト打撃タック頼むよ。走塁はいいからね、走塁はいいからね。だからいいと言うとろうが、まあ六本木から技術もらえるんで、いっきゃしょ、就職取ったしね。スパルタ久々だな。ガチサクセスではね、もう8回行くようにしてるんで、こういうことないんですけど、一走だけ取ろう。おっしゃ、頼むぜ、合わせ。あと合わせだけや。いまだになんて読むかわからないやつ。強い強い強い。ウェイ、こっちの打線も黙っちゃないぜ。クソ、このまま終わってくれ。いや、やりますね。おら、スライダー、完璧なスライダー読み。よし、祝福チャレンジに参ります。行くで。もう動画補正で通ってくれると俺は信じてるよ。合わせチャレンジ来い。よし、サムネ映えありがとうございます。やったぜ。まあまあ出てる。しかもよっしゃ、やりきったー。不確定3人通すこのね、辛さね。はい、まあせっかくね頑張ったんで、査定の方もねシミュレーターかけていきたいと思いますんで、少々お待ちください。はい、というわけで査定が振り終わりました。こんな感じになりましたと。はい、金徳が13個でございます。2、4、6、ヤート、12、13と。いやー、これはマジで頑張ったね。うん、もうこれこれ以上の選手というか、金徳を持った選手は自分にはちょっともう作れないんじゃないかなとか、いうふうに思っております。うん。いやー、きつかった。うん、まあ、ただ、通してよかったですね。うん。選手能力以前にこういうね、チャレンジができたことにね、すごい喜びを感じております。では、
結果の方見ていきましょう。どうなる？果たしてメモリは？てかもうこのあまりね筋力と分子あまりすぎてるっていうね、うん、やっぱバンサー打撃1枚しかもアマネカレンだけだとね技術がやっぱり足りなかったなっていうね感じです。では行きましょう。お願いします。9の1,2,3,4,5,6,7 メモリ、いや6メモリかっていう感じでしたね。こんだけ金卓取っても PG には乗らないと。まあ、やっぱバランスがね、無理やりデッキ組んじゃってる分、ちょっとバランスがめちゃくちゃ悪くなってしまいましたね。うん、まあ今後出てくるキャラクターによってはね、もしかしたら可能性を秘めたデッキになるんじゃないかなと。デッキというかキャラですね。特に、この合わせ、六本木、カジ。うん。まあ、合わせとカジは置いといて、この六本木ね、ちょっといつかね、覚醒通してマジで輝いてほしいキャラの一人でございます。私の推しなんでね、皆さんもぜひ、可愛がってあげてください。ミキサーしちゃダメですよ。いや、ミキサーしちゃダメっていうのも変だな。はい。いう感じで、今回の動画終わりたいと思います。ぜひ、チャンネル登録と高評価などお願いいたします。野手金徳13個は、まあ、当初もそうでしたけど、実際やってる人、いないんじゃないでしょうか。はい。ぜひ高評価等もしていただけると嬉しいです。では失礼します。See you!